今日の目次なんですけれども、症例検討をですね、2名の方から症例提示していただきますので、その症例検討を先にさせていただいて、最後、前回の内容も含めてですね、ちょっと復習みたいなのを最後に挟めたらなと思ってます。で、この症例検討については、皆さんにもご意見いただきながら、質問いただきながらしていきたいと思いますので、何かご不明な点とかですね、気になる点とか、ご自身のお考えがあれば、どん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 チャットなどで、飛ばしていただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。よいしょ。ではですね、早速、症例検討に入っていこうと思いますが、すいません。ちょっと、時間の関係というかですね、ちょっと症例2の方から、開始させていただこうと思います。では、杉山さん、マイクをオンにして、出てきていただいてもいいですか？はい、こんばんは。よろしくお願いします。はい。聞こえますよろしか？くお願いします。はい、聞こえていはい。ます。じゃあ、症例さんの紹介をさせていただきます。はい、お願いします。60代の女性の方で、今回、視床の出血で脳室穿破ということと、あと画像上は、側の側頭葉の萎縮がかなりこう目立つ形であったのと、脳室もちょっと拡大していたので、その失語の影響が今回の視床の出血であるものなのか、あと側頭葉の萎縮があったので、そちらもかぶっているのかというところで、この患者さんを一緒に検討したいと思いました。最初にベッドサイドに行ったときは、身近な物品は故障できていたのと、歪みとか、さほど気になるところもなくお話しされてたので、ベッドサイドのスクリーニングでは、失語はさ、あまり疑わなかったんですが、一応、左の視床だったので、他さんの販売されている20単語のスクリーニングで行ったところ、故障のところで画面に出ているような結果が出ました。で、失語かなというところだったので、SLTA を追加で行ったところです。はい、ありがとうございます。すいません、ちょっとこの検査結果の見方が私説明してなかったんですが、オレンジのところはもう正当としてます。で、字を書いてるところは、何かしら、落語だとか所見があったってところで書いています。竹馬のところなんか竹馬の友が、一応竹馬って呼んだりもするので、正当なのかなと思いながら正当にしました。はい、すいません。で、すいません。例文もされてるんですよね。すいません。ちょっと例文のところもいいそうですですか？ね。はい。例文の点数なんですけれども、21点ということで、年齢の平均からいくと、低く出ているので、ちょっと認知機能の低下は疑わしいところです。で、セット A と AB と B で、そんなに差はなく、どこも平均的に低く出て、で、3つ行うのにかなりの時間をかけて行っ、大体1セットが6分ぐらいかかってたような状態でした。ありがとうございます。はい。